アイマスク外してメガネをかけるっていう。はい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 。2手必要なんだよ。俺なんか物音察知して起きたところで。はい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 。2手、他の人より2手多いんです。はい。で、いびきがもともとでかいという。そうね、そういうのも分かりやすいで、俺なんてもう軍ピで一度もだってまあ一緒に住んでる時ね。住んでて、何回しこったか分かんないわけ。やめろ。だからもう軍ピが一回チンチンにティッシュついたもん寝てたけどね。一回こうやって。その後の証拠が残ってるんだよ。布団バーってめくったらこれチンチン。現行犯じゃない。顔真っ赤な状態でこうやって寝てましたけど。なんで真っ赤になるの？